恒例となったスイスチューリッヒハレンスタジオンでの K-1 ファイトナイト。ヨーロッパから強豪選手が集結し、 K-1 ヨーロッパトーナメントが行われた。バイラミハイキック肩口パンチで決着するか。右のストレート、右の左のフォロー、右のストレート、さあロープに追い詰めた。ワンツー左ナッパ、左ノック、右ノック、あ、打ち合いできましたね。打ち合いできた、両者が打ち合い、はい、わーすごい、わーちょっといい試合だ。ダメージは残っていますが、エスドンク攻めに攻めて、さあこれはどうか、ダウンを取った。膝蹴りですね、膝ですね、長い位置を利用して、あ、アッパーが入りました、アッパーが入りましたね、アッパーが入りました。ウスコの腰が一瞬落ちました。右ラッパー、アラッパーです。ホフマンの右ラッパー、ダウン。勝った方が勝ちですね。その気持ちという点では石井監督、この、あ、今打ち込まれてますが、ペーターマイストロー、マイストローも死んでませんよ、体力を残しておこうとか、そういった気持ちは全然ないですね、両選手もね。そう考えると逆に言うと負けちゃうでしょうね、右の膝、そして右のパンチ、右のフックはペーターマイストロー。しかしペーターマイストローも一発に対して5発、6発のパンチを返してまいります。バイラミも実力は発揮できない。右のハイキック、バイラミ分かんないですね、ほら、さあ効いた。何度となくアーツに沈められたそのハイキック、エスドンクの悪夢が蘇るか。右ノックを返していくエスドンク、右ノックもう一発ダブル、体を思わず寄せましたバイラミ。これは頭が当たりましたが、レフリーはジャビットバイラミ続行不能と見まして、ロブファンエスドンクが決勝進出。足から攻めに行ってます ね、これはいい作戦ですよ。右のストレート、右のストレート、おっと、しかしこのホフマンの振り払う破壊力にハレンスタジオンからため息が漏れます。あ、ありますね、全く問題ない、練習量非常に豊富ですから、右のストレート、右のストレート、ホフマンの顔面が一瞬歪みました。その左に回るステップも心なしかぎこちなさが出てきたようにも感じます。右のストレートだ、196センチ110キロが沈んだ、ストレートですね。ステファンレコ、右のストレート、決勝進出、ステファンレコ。さあそれぞれのコーナーに分かれます。もうでもこれ出ないと勝てないですからね、ストロングは、ええ、分かってますから、はい、自分で右のボディ狙っていくステファンレコ、左のフック、ガードを力、そして右のフック、ダブルトリム、そしてアッパー、あの右危ないですよ、ええ、ステファンレコ赤コーナーを終始背負う格好になってきました。エスドンク、右のストレート、フック、エスドンク選手もよくパンチされてますね、バックハンドブロー、あ、聞いた、ステファンレコのバックハンドブロー、これは効いたが赤コーナーから脱出できません、エスドンク。石井館長、エスドンクダメージどうですか、これは。いや、まだ大丈夫ですよ、まだ大丈夫ですか、でも印象で悪いですね、ただかなりスタミナロスしてますね、前に出た方がいいですね、コーナーを背にするのは良くないですね。心なしかこうロープを背にすることによって、はい、スタミナをなんとか持ちこたえている、そういった印象も受けます、はい、エスドンク。それを狙い撃ち、右のフック、あ、ダウンですね、ダウンです、ダウンです、これはスタンディングダウン、そして崩れ落ちた、KO ですね、ステファンレコ、顎に入りました、この頂点へ。Also für mein Gefühl, den Tournament, den ich gewonnen habe in Schweiz 1998. Also das ist für mich eine schöne Erinnerung. Also da habe ich sehr gut gekämpft und alle drei Kämpfe durch K.O. gewonnen und gute Fitness gezeigt und gute Kondition und war eigentlich das eine schönste Erinnerung also an K.1, die ich habe. Und war dadurch auch die Qualifikation für K1, also für die Qualifikation 98.